人は外の寝袋。そんなん寝られへんって。やめてよ、そんなこと知る場合じゃないでしょ。帰ろうよ。あなたです。うわそれ右手もやろ。聞こえてるよな。聞こえてますよね、みんな。そうそう、いや、それ俺も聞こえてたよ。でも俺言わない。俺も思ってんけど触れへんかって。俺触れへんかったよ。いや絶対入ってるって。絶対入ってると思う。心霊スポット1泊2日です。でしょうね。どこの心霊スポット行くんですかって。いやちょっと調べたんですけど出てこないんですよ。こういう曲。人形系はやばいよ。人形。いやー。まさやの入れる部屋決まり。6人で寝ようよ。なんでよ。ちょっと一人でせんといて。一人でしないで。オーナー。おかしいやん。はい、ということでお風呂にも入ってさっぱりして、気持ちよかった。寝室にやってまいりました。ただしかしここまあ見てわかると思いますけど、後ろに布団が3つしか敷いてありません。ここで寝れるのは3人だけだそうです。わあ出た。6人で寝ようよ。散らばんね。1人は外の寝袋。そんなん寝られへんって。あかんって外は。もう1つがはしごを登った屋根裏部屋。あかんかったっけ。あそこ1人で寝んの。1人です。真っ暗いだよ、ここ。そして最後もう1箇所。はい。日本人形の部屋です。うわ、もう佐野やん。なんでやねん。よっしゃろ。じゃあ日本人形のまさややんか。もうそれ佐野やん。ちゃうでしょ。なんかちゃんと決め方あるんでしょ。決め方あるかもしれんけど。決め方はあります。正直あるでしょ。あります。まああってもやけどね。なんでやねん。おかしいやん。ということでまあ寝る場所を決める。何で決めるか。はい。何で決めんの？寝る場所争奪怪談話対決。最悪や。はい、一人ずつ怪談話を披露してもらいます。怖い話。最後に誰の話が一番怖かったかを自分以外の人に投票して、上位から好きな場所を選ぶことができる。なるほど。あ、じゃあまだ俺が頑張れば。でもマサヤが1位取ったとしても選べるね。あちらでそも。う。やっぱ好きな子の隣がいいとかそういうのも。好きな子って何？俺の。じゃんけん。あ、負けた。負けた。じゃあ一番最後。最後。小事件リチャ君、せいや君。じゃんけんするもん。あ、そうしようか。俺。わかりやすい順番で。オッケーですよ。怖い話したらさ、こういうの寄ってくるとか言うやん。じゃあ言う。言うな。こういうろうそくとか。それが何よりも怖い。いきます。タイトル。テープ。これちょっと僕が聞いたことある話なんですかね。なんですけど、1980年代、90年代の話ですね。ある大学で無人島サークルっていうのがありまして、無人島に何人かで行くっていうサークルでして、それは。で、それをカメラで撮って帰ってきて、こういうのがあったっていう思い出を、だから思い出作りなサークルなんですね、言うたら。無人島に行く。まあ、ある日、大学で無人島サークルの人たちがおって、ある日8人行って、8人とも無人島から帰ってこなくなったとなって、で、なんで帰ってきてないんだろうって大学中になってたんですよ。まあ大騒ぎですよね。そしたらビデオテープが1個届いて、まあこう入れますよね、見ますよね。何のビデオテープだろう。でも無人島サークルからあいつは帰ってきてんのに何やろう。入れたらそこにはその8人、まあ1人だから撮ってるがいて、がめちゃくちゃ楽しんでる映像やって、8人とも。そしたらある日1人の方が亡くなってしまって、水難で水に溺れて、まあ無人島サークル、それを撮ってるんですよ。そのままでも不自然な事件は続いて、どんどん亡くなっていくんですよ。人が1人2人。一番怖いのは全部撮ってることなんですよ。で残りもう1人の女の子とその撮ってる子が2人になって、撮ってる子は男の子でして、いつも記録係のと女の子に2人になって、その女の子が「なんで撮ってるのよ、やめてよ、そんなこと知る場合じゃないでしょ、帰ろうよ」ってなって、でも男の子は撮り続けました。でまたザーってノイズがかかって、そしたら次女の子が亡くなってて、包丁で刺されてて、その後またザーッとノイズが流れて、そしたら次これ撮ってたはずの男の子が首吊りで亡くなってるところを角度で撮りまくって、それが流れてて、だから8人とも亡くなってる。誰が出したのか、ビデオテープ誰が撮っていたのかという話です。ちょっと怖い話や。いいトップバッターやな。結構ガチでちゃんと。いやもう中学校高校の頃にに聞いて。じゃあ続いてリチャ君。タイトルは
病院。まあこれ俺も聞いた話、結構多分昔の話で、田舎の病院があって、新卒でナースになった子がその病院に配属されて、教えてくれる先輩が3人ぐらいしかおらんかったらしい。でその子は、まあ、初めて入ったから全然何も分からへんから、もう全部聞いてってやってたら、まあ、結構いびられるようになっちゃって、その3人の先輩からもう夜間の見回りとかももうお前が行きなさいと、全部押し付けられて、もうしんどくなってやめちゃった。でその頃には噂でその病院の301号室、ずっとその入院のお客さんはおらんかってけど、たまに女の人のすすり泣く声が聞こえると。その新しく入ってきた子が夜間見回りしてる時にその声が聞こえたと。でその先輩に相談した。でもいやそんなわけないやろと何回も言ったけど、そんなわけないそんなわけないって言われ続けてて、である日その子が休みの日にその先輩が見回りに行ったのね。そしたらその301号室からシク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 泣いてる声が聞こえて、あ、これ言ってたやつや。いやでもそんなわけないやなってなって覗いてみた。そしたら窓のところに女の人が一人いて、え、何してんのってなって、そこには誰も入院してない。やけど誰かいるってなって、しかも泣いてる。え、何してんのってなって、え、どうしました、やめてくださいよって言ったら、あってなって、そのまま落ちそうになって、でうわーっとパッて助けに行ったら、ありがとうございます、いやそんな落ちんといてくださいよって、怖いですよって言ったら、落ちるのは私じゃなかったんです、あなただよ、うわーって襲われたらしいです。笑ってんのがいっちゃん怖いわ。隣外れや。急にめっちゃ怖い。どこ行きますか、じゃあ。これ僕実体験の話です。ちなみに。じゃあタイトルからいきますね。タイトル、お母さん。小学校の頃からお母さんの作るチャーハンがめっちゃ好きで、十何年ずっと食べてきてたわけ、そのお母さんのチャーハンを。またチャーハン食べたいなと思って、でお母さんに晩ご飯チャーハンがいいって言って、で分かったってなって、で晩ご飯ずっと待ってたの。まあチャーハンなんか言ってもそんなめっちゃ時間かからへんからさ、結構パッてできるはずやのに、30分経っても1時間経ってもまだ晩ご飯できひんくて出てこうへんの。めっちゃ時間かかってんなと思って、結局1時間半ぐらい経ってご飯できたよっつって、でリビング降りていったらピラフやって。十何年チャーハン食べてきてんのに、とある日いきなりチャーハン頼んだらピラフ出てきてるの。で俺お母さんに「俺チャーハンって言ったよな」って言ったら「チャーハンやん」って言われて、めっちゃ怖ない？いや、お茶目お母さんの話じゃない。いやいやいや、もう家よりチャーハン食えへんのから。なんかもしかしたらもうだから昔のおかんじゃないんかもしれん。なんか右手重いねんな。何それ。めっちゃ重いわ。廊下側やしな。ほんまにこれが一番怖いんですよ。これ決まってたじゃない、席。あれやわ、それ右手もやろ。右手もやろって何？俺右手じゃあ俺おかん左利きやねん。はい。聞こえてるよな。聞こえてますよね、みんな。聞こえてたね、今。もう言わね。俺も今思ってんけど触れへんかってん。俺も触れへんかったんだよ。もっと前からずっと聞こえてる。嘘、俺今動物やと思ってんの俺も、だから触れへんかってん。今聞こえてたよね。聞こえなかった。いや絶対入ってるって。絶対入ってると思う。入ってる。今すぐでもやめようや、もう。全然聞こえんかったけど。怖っ。ほんまに重いねんな、ちょっとでもガチで。左ちょっと全然違う。いや、怖いわ。じゃあ続いて。はい。はい。タイトルはミルク。うわー。幼稚園ぐらいから飼ってる犬がいて、ペットが、名前がミルクなんですよ。で1年前ぐらいですかね、
でもう当時14歳とかになってて、ミルクちゃんは。でも人の年齢で言ったらもう80とか70後半ぐらい、まあ結構おばあちゃん系になってて、いつもすごい元気な子やから、ボール遊びしたら「ワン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 !」って言ってボールをかけていって、おやつの瓶があるんですけど、それでおやつの瓶カラカラって振ったら「ワンワン!」ってまた可愛い声で吠えて、そのミルクが「あれ1ヶ月ぐらいミルクの声聞いてへん」あ、なんか病気になったんかなとか、取り付いたんかな、怖いな。で、ミルク餌入れガラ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 、ミルクボールやで、はいお、喋ってない喋ってない。おい、やっぱミルク泣いてない、声でんくなった、病気か、やばいやばい。うわ、あのミルクの声聞けへんねやって、まあおばあちゃんやし、まあ弱っていくかしゃあないかってなって、もうミルクの声聞けへんけど久しぶりに散歩行こっかって、ミルク散歩行こっか、泣いた？お、いやそんなわけないよな。リードつけて玄関開けたらでそっからまた泣くようになったっていう何が何の話？散歩したかったんだ。散歩したかった。散歩以外は全然長かったんだ。散歩しちゃいすぎた。じゃあ正門いきますか。いきますか。ちょっと怖くなったところ。いきます。はい。ちょっとタイトル赤。まあ番組のロケで小事件と正門と大勢と怪談を聞きに行くっていう企画がありまして、前ね、1年前ぐらい。まあ赤いスポーツカーの話があったんですよ。その車を見かけたらちょっと良くないことが起きるっていう、まあ山道での話なんですけど、その話を聞いた人たちが、いやその山実際に行ってみようと。でまあバーって夜中肝試ししに行ってたらすれ違ったんですよ。でまあ山頂まで着いて、まあ何事もなかったから、まあトイレだけ行って帰ろうかって言って、で一人トイレに行ったらその人が帰ってこないなかった。で見に行ってもトイレ個室やから鍵がかかってるから開かないんです。であまりにも出てけえへんから警察に通報して、その方が亡くなってたんですっていう話を僕ら聞いたんですよ、ロケで。でその後日スタッフさんとまあ会って、でその人に「小事件大丈夫?」って聞かれた。名指しで。そう、俺知らんで。っていうのもその人の知り合いにちょっと見える人がいるんですって。でその人から「赤にまつわる話があったんじゃない?」ってそのスタッフさんが聞かれたと。で「なんでですか?」って言ったら「腰元に赤い手が見える」と。で誰かに腰触られてないって言われたら「あ、小事件に触られたな」ってその人は思われてる節があったんです。あ、実際そういう人たちから見たら何か連れて帰ってるものがあったのかなっていうお話でした。今日も怖いやん。怖っっていうガチなやつ。実話です。ガチなやつやなそれ。言ってよ。すぐ言ってついから。すぐ言うわ、すぐ言うわ。高3の夏ですね。初めてその年に関ジャニ∞さんのツアーにバックで使わせてもらえってなって、全国を回ったんですよ。せいや君とリチャ君も一緒やったんですけど、あとね。で回ってて、で初日北海道でドーム公演があった時に、センターステージから本ステに帰ってきて、でその場で踊るっていうのがあったんですけど、僕間違えて上手の方にバーって走っちゃったんですよ。メインステ戻ってまず外周に行こうとして、でそこから関ジャニ∞さんがいらっしゃって鉢合わせになりそうになって、あっって思い出して、僕間違えたことを思い出してメインステ戻ってきて、でまあその日は無事終了して、で次大阪で京セラドームで本番やった時に、で僕ケータリングご飯取りに行こうとしたら村上君と大倉君がいらっしゃったんですよ。で「おい、この間見せたやつ誰や?」って言われて、ジュニア3人
4、5人行ったかな、手挙げ出す僕入って、僕です、すいませんっつって、でお前何見捨てんの、すいませんでした、で俺このままやったらあかんと思ってギャグで謝罪したの。ギャグで謝罪したらそっから30分間永遠にギャグさせられ続けたっていうすごい怖い話。30分間思い出したわ、あったわ。喋ったかな。大勢がずっとエイトさんたちの前でギャグずっとやってるそれ怖いな。決選投票、私はリチャードにしました。リチャ君1票。おリチャ1票ね。リチャ君1票です。私、正門1票。いただきました。小事件。小島が1票ですね。テープのね。ありがとうございます。正門1票いただきました。2票目。お、小事件。やった。小事件2票。せいやくん、まさや、大勢には1票も入っていません。うわー、決まんちゃう。1票でいい、1票でいいから。さあ、1票来たらリチャ君と並ぶね。残り3人2票入るのでしょうか。1票でいいから。こちら。あ、正門やったということはありがとうございます。お、正門が3票獲得、過半数、半分。すごいね。続く第2位が、小事件、無人島サークル、テープの話。やった。しっかりしてたもんな。よかったよかった。そして第3位が、リチャ君、病院。いや、もうこれも怖かったね。話し方が即興です。そしてせいや君、まさや、大勢が0票で同率4位。どこ選ぶか重要よ、マスさんが。1位選んでいいですか？はい。ここ。おい、そこ俺行こうとしてね。そここかこです。絶対ここ。さあ続いて、小島。 2位の小島さん。外で寝る好きでしょ。じゃあ、そらそうやろ。考えてよかったやろ。さあ続いて3位のリチャ君。選べますよ。あ、もう決まってる。そこ。ここ。ここだも3人全部ないやん。普通すぎるんで、もう。いや、普通でいいやん。せめてよ、もっと。せめてや、いいもっグループでしょ。並んでいただいて。なんか一言ずつ言ってってよ。最後のメッセージみたいな。じゃあまずせいや君からいきますか、どうぞ。じゃあ僕からいいですか？はいで、まあ僕に、こう投票入れてもらえたら、まあ、今後、まあもうコーヒーショップとかでも僕が絶対に、おごります。ああ、それいいわ。なるほど。でもし俺を選んでくれたら、選んでくれたら帰りコンビニでアイス買います。こっちコーヒーショップ永遠におごってもらえる権利がある。じゃあ分かった。何やコンビニでアイスとコーヒー買います。何一回それは一回きり一回きり弱いな。弱一回きりなのそれは。ずっと弱いな。じゃあ最年少の決意表明。僕を指名していただけた際には、今みんなが一番望んでることします。おい何それなんか、あ、もうみんなが一番にじゃあもしみんなが日本人間の部屋で寝てほしいって言ったら寝るってこと？それはあかんよ。だってそういうことでしょ？そういうこといやいや、もうそれはそういうことだってみんなが望んでることなんでもやんな。なんでも普通じゃない。じゃあもう決まった俺は。3人の聞いて。せーの。ということで、佐野くんが5票獲得したので、第4位は佐野くんです。はい。寝てほしいところ指さすかじゃあ。そうね。せーの。お人形あそこで寝てほしいです。いやもうこれはもう1周目からの伏決線になる。まってましたからね、言うても。お人形残すところは屋根裏部屋か外とはいなってきました。ですね。じゃあ第5位から決めていきましょうか。決意表明さっき聞いたもんね。ちょっと待ってください。はい。僕サンドイッチも追加します。だからワンチャンスでしょあなたの場合は。弱いねんな。それでは第5位だと思う人はせーの。せいやくん。はい。おめでとう。でせいやくんがどこで。いや、ちょっと待って、でもな、これ結局そんな変わらんねんな。まあ外か上か。いや、外で寝るって何？まあでも外で寝るって何だ？そもそもやねん。心霊とはまた関係ないもん、心霊の宿泊と。別の嫌さがあるから。そうやねん。ちなみに大勢どっちがいいの？もうみんなこれも駆け引きなんか今。あんのいい方。俺がそっちって言ったら絶対そっちがいいと思ってと思うでしょ。いや、俺ほんまに迷ってるねん。ガチで迷ってるから。いやそっち取られるから絶対言わへん。絶対言わへん。
座ってんねん俺なんか性格悪いねそれは。変な声優しさでよりも言ってんのに。俺はあんまり正直怖いとかどっちかというと少ないから。ああ恐怖心がね。そうだからもう言うたらもう外か中だけで考えたら、まあだから中やろ。さっき移動車でさ小島が今日はせやくんもう僕とニコイチですねって言ってて。言ってたよ。なんかすっごい裏切りを今感じてる気がする俺小島のなんか。じゃあそんなでも過去の話してもしょうがないもんねせやくん。まあでも今日ずっとニコイチって言ってたのは俺も聞いてたなっていう。言ってたやろ。じゃあもう分からへんやんそんな。ご飯の時も言ってたし。そうやね。ご飯って何ですか。だから俺今日小島とすごいなんかすごい近い距離感やなって今日俺思ってたんやけど。いや俺さ俺2番や俺さ2番や2番目取ってもう俺の持ってる中で一番怖い話してでここ勝ち取ったわけ。そこで寝袋とかもいやそのキャンプとかしたことあるの寝袋の寝づらさ。いや俺だからあんま寝袋とか好きじゃないだからテントの上で寝袋分かった。ちょっと待ってどっちじゃあどっちかやるんじゃ外か最後どっちかやってください。だから仲がいいやろお前。そうやろ。だから中にしよう。中で2人で寝たんで。2回で2人で寝る。中でそうしよう2人でだから2人でね。マジで違うマジで。最下位やもんだって。文句言うな。甘いから中で寝れると思うなよ最下位。文句言ってへんけんまだ大丈夫大丈夫大丈夫ってまだ何も言ってへんけど。そら見たら星きれいやから。下見たら土で虫いっぱいいるけどな。いやちょっと叫んでくれたら俺らこう聞こえるし屋根裏とかやったら。聞こえるだけで助けに来てへんやん。